手ぶらのメイドには声をかけろ。昔見た映画の主人公が言っていたセリフだが、仕事のできるメイドは常に忙しくしているものということらしい。公の場に連れ添う場合を除けば、メイドの本質は奉仕であり、主人の行動を把握して下準備に汗を流すのが仕事である。ともなれば、何も手にしていないメイドは仕事を与えられていない暇なメイドだという考えも納得できる。それを別の職業に置き換えてみても、いい兵士は銃の手入れは欠かさないし、勤勉な学生は常に参考書を手にしているものだろう。だが、そんな言葉とは正反対の手が塞がっているがゆえに声をかけたくなるメイドを俺は知っている。それがつい最近から俺のクラスメイトとなったこのメイド、小峰幸だ。今日も机を並べて勉学に励んだばかりのクラスメイトが金属バットをゴロゴロと引きずりながらこちらに向かってくる。その姿は銃や刀剣の所持が原則的に禁止されているこの国において明らかな危険人物として万人の目に映ることだろう。いや、実のところ本当に誰かの部屋に殴り込みをかけるつもりなのかもしれない。で、誰を狙うつもりなんだ？はい。浮かんだ疑問をそのままぶつけてみると、サチがきょとんとした顔をこちらに向ける。その様子から自分の予想が外れていたことを把握し、次の行動に移る。その右手に持った金属バットは？水も製です。いや、そうではなく、水もです。発音の問題でもない。困りました。私、風見さんの質問の意図がわかりません。俺は単にその金属バットは何のために持っているんだと尋ねたかっただけなんだが。なるほど。そういう質問だったんですね。目をつぶりながら納得したようにうなずく。この通り、市ヶ谷の連中なら2秒で済むやりとりにこれだけの時間を費やすのだから、学園生活というのは難しい。この金属バットは、みちる様に頼まれて教室のロッカーから持ってきたんです。みちるが榊に決闘では申し込むつもりなのか？それは聞いていませんけど。ふむ。コミュニティ内での立場は早期に確立されるものだし、それを覆すために争いが起こるというのは世の常というものだ。ならその行く末を見守ってみるのも悪くない。そこに俺がついていっても構わないか？私は構いませんけど。なら決まりだ。みちるの部屋の前にやってくると、サチが遠慮気味にノックをする。合言葉は山、川。ブルマ。よし。わずかに言葉のやり取りをすると、すぐに扉が開いた。よくやってくれたわね。瞬間、ブリーチ特有の金色が目の前に飛び込んでくる。俺には抱擁されるような善行をした覚えがないな。なんでユージがここにいるのよ。途中で風見さんと会って、みちる様のところに行くと言ったら、ついて行ってもいいかと言われたので。なんで？何？みちるのことが気になっただけだ。そんな見えすいた嘘に、私は騙されないわよ。その割には、まんざらでもないって顔をしています。そこは拾わなくていいところよ、サチ。すみません。で、この金属バットは何に使うんだ？それは乙女の秘密ってやつよ。男のあんたなんかに教えられるわけないでしょ。ということを女性特有の用途ということなのか？それじゃあありがとう、サチ。このお礼は必ずするから。はい。
それだけ言い残すと、みちるはさっさと部屋の中に戻り、サチもきびすを返そうとする。サチはみちるがあのバットを何に使うか気になったりはしないのか？私の仕事はただ、頼まれたものを届けるだけですから。そうか。依頼者の都合を詮索しないのはプロフェッショナルの考え方だが、そういう意味ではサチもクラス委員という職務に対してある種のプロ意識を持っているのかもしれないな。やるな、サチ。俺はまたお前を見直したぞ。ありがとうございます。少しだけ赤くなったサチの顔を眺めながら俺は質問を続ける。で、次は何をする予定なんだ？次は、中庭の花壇にお水をまこうと思ってます。それもクラス委員の仕事なのか？クラス委員の仕事ではないですが、以前学園長さんに枯れない程度に水をやってもらえると助かると言われたので。なるほど。余計な人件費を出さないための簡易的な保守を頼まれたわけか。次に学園長から用事を頼まれそうになった時は、それより赤ちゃん言葉でペットに話しかける癖を直した方がいいと返してやるといい。わかりました。それと一つ提案なんだが、この後もサチの仕事ぶりを見学させてもらってもいいか？はい。私は別に構いませんけど。何か気になることがあるのか？私を見ているだけだと、風見さんが退屈なんじゃないかと。心配ない。すでに十分楽しませてもらっている。まさに相手の意図がわからないといった具合にサチが首をかしげる。この分だと自分が天然と呼ばれるジャンルの人間であることをまだ自覚していないのだろう。そういうわけで今日はよろしく頼む。はい。中庭にやってくると、サチが早速花壇に水をやっていく。ここが日本にある学園の敷地内だということを除けば、メイドが花壇の手入れをする姿は実に絵になっていた。そこの紫色の花はバーベナか？はい。クマツヅラ科の多年草で、日本では美女桜って呼ばれたりしています。詳しいな。詳しいまではいかないですけど、枯らさない程度に最低限のことは調べました。なるほど、勤勉だな。突然水やりをやめたサチが腰をかがめて一つの株を手の上に広げる。何かあったのか？この子の葉っぱ、白くなってます。隣に腰を下ろして確認してみると、確かに一つの葉が粉をかけたように白くなっていた。これはうどんこ病だな。その言葉を聞いたサチが期待の眼差しを向けてくる。残念だが食べられはしないぞ。麦やブドウなんかに多いポピュラーな病気だ。そうだったんですか。原因は寄生菌だから、発症した株を見つけた場合は殺菌剤を使うのが一番効果的だろうな。殺菌剤。学園長に頼めばすぐに用意してくれるだろう。どうした？何か聞きたいことがあるのか？風見さんの方こそ花のことに詳しいなと思って。ああ、なんてことはない。俺もサチと同じで本を読めと言われたから本を読んだ。そしたらいつどこで役に立つかわからないような知識がいろいろ身についたってだけだ。俺の答えには何も返さなかったが、少しだけ嬉しそうに笑ったような気がした。次はどこに向かっているんだ？おトイレです。そうか。はい。会話はすぐに途切れ、俺たちはそのまま歩き続ける。
うん、そうこうしているうちに女子トイレの目の前までやってきてしまった。なあ、サチ、少し止まってもらってもいいか？なんでしょう。あと一歩足を踏み出すと、俺も女子トイレに侵入することになるんだが。そうなりますね。構わないのか？私がどうというよりは、もしその現場を他の誰かに見られた場合、風見さんの信用を著しく損なう恐れがあると思いますけど。どうやら男が女子トイレに入ることはいいことではないということは理解しているらしい。次は大浴場の掃除か？はい。この時間帯にお風呂に入ろうとする人は少ないので、いつもこのくらいに掃除をすることが多いです。今日も一人でか？そうですね。私は分身したり、自分そっくりのロボットを作ったりする力は持っていないので。そうだな。それは俺にもできない。だとしても他の連中に手伝いを頼むことぐらいはできる。それをしようとしないのも、サチがクラス委員だからなのかもしれないか。俺がそんなことを考えている間も、サチは淡々と作業を進めていた。かけ流しになっている湯を止め、浴槽以外の部分をシャワーで軽く濡らしていく。その手つきから一連の動作が何度も繰り返されているものだということが伺えた。きっと天音やみちるが手伝ってくれるのは稀なことで、俺が転校してくるずっと前からこうして掃除を続けてきたのだろう。ふむ。見学させてくれと言った手前、自分はなるべく手を出さないつもりでいたが、こうクラスメイトが作業しているところを眺めているだけというのも、なんだか気が引けてくる。なあ、サチ。はい。ここでまた提案なんだが、俺も掃除を手伝わせてもらっていいか？でも、ここの掃除は、風見さんが頼まれたわけではないですし。だから迷惑でなければでいいんだが、どうだ？そうですね。風見さんは、どことなく不思議な力が使えたりしそうな雰囲気があるので、その力を駆使して手伝っていただけると助かるかもしれません。残念ながら超能力は使えないが、体力にはそれなりの自信がある。わかりました。では、体力を駆使してよろしくお願いします。ああ。というわけで早速指示を頼む。どうした？実は私、人に指示を出すのがあまり得意ではなくて。そうか。なら、こちらから指示を出させてもらっていいか？はい、その方が助かります。よし、それならこのエリアを2つに分けて、サチはこれまでやっていた入り口から右側の、俺は左側の担当をする。目標とする作業時間は今から15分後。それでどうだ？イエスサー。いい返事だ。二手に分かれると、先ほど見たサチの動きを模写するように無言でブラシをかけていく。たまにはこうして単純作業に浸りながらコンセントレーションを高めるのも悪くない。小さな声の後に何かがひっくり返ったような声。振り返ると、きょとんとした表情のサチが尻餅をついていた。自分の服をブラシ代わりに掃除をするつもりか？なるほど。その考えはありませんでした。目から鱗です。これまでに何度か見たように、サチがうんうんとうなずく。どうやらこうやって自分に言い聞かせるのが癖らしい。一応尋ねるが、どこか痛めたりはしてないか？
少し床のタイルを傷めたかもしれません。なら問題ない。作業を続けるぞ。そう言って尻餅をついたままになっていたサチの前に手を差し出す。はい。サチがその手を取って立ち上がったのを確認すると、俺は再び作業に戻った。しかし見れば見るほど学生の寮には不釣り合いなデカさの浴室だ。この広さを一人で掃除するのは男でも骨が折れるだろう。そもそもこの学園は学生の数に対して全てのものを持て余してしまっている。唯一控えめなのは教師の数ぐらいのものだが、それも講義ごとに専門の人材を用意しているのだから波以上だろう。まあこの学園を作ったのは榊の父親なのだから、娘に買い与えたおもちゃだと考えれば俺が口を挟む問題ではないような気もするが、いつの間にスズメが迷い込んだ。後ろを振り返ると、なぜかサチが服を脱ぎ去っていた。その格好は何だ？パンツ一丁でしょうか。ブラも晒しているわけだから、正確には下着姿だろう。ではなく、メイド服を脱いだ理由を尋ねているんだが。それは、先ほど転んだ時に服が濡れてしまったので、どうせならもっと効率のいい方法で掃除をしようと思った結果です。で、自分の服をブラシのヘッド部分に巻きつけてタイルをこすっていると。はい。風見さんの一言から思いついた名案です。グッジョブです。確かに従来のブラシより接地面は増えているだろうが、効果のほどは疑問だ。その分、異性の前で下着姿になっているわけだが、それについては？ダメで。悪いが、俺にはスズメの言語野に関する教養はない。ダメでしょうか。いや、見せられるものに文句は言わない主義だが。それなら問題ありませんね。そんなことを言ったかと思えば、何事もなかったように作業へ戻ってしまう。俺は困ったことになった。現状のままなら問題ないが、こんなところをあまねいでも見られた日には、JB のことを説明した時以上の時間を費やす可能性が。気づけば、いつの間にか榊が入り口に立っていた。服を着たまま風呂に入るつもりか？その必要もなくなったわ。たった今ね。存分にトゲのあるセリフを発しながら、榊がいぶかしげにサチの格好を眺める。小峰さん、その格好はどうしたの？風見さんが脱いだ方がいいとおっしゃるので。待て、サチ。その説明の仕方にはいろいろと問題がある。じゃあ、本当のところはどうだって言うの？あなたには前例があるし、返答によっては許さないわよ。前例。ああ、この前下着姿で登校してきた時のことか。ええ。返事をしながらスカートのポケットからいつものものを取り出す榊。入浴時も護身用の文房具を持ち歩く用心深さはサチに見習わせたいくらいだ。前にも言ったが、お前の刃は俺には届かないぞ。それにサチがこんな格好をしているのはその方が効率がいいと、自分から服を脱ぎ出した結果だ。そう。半ば諦め気味に説明すると、意外にも榊はすんなり納得してくれた。案外サチがこういう行動を取りやすいということ自体は浸透しているのかもしれない。というわけで大浴場は今貸し切りだ。最後にそう告げてやると、榊は長い黒髪をなびかせながら大浴場を後にした。
幸は幸ですでに何事もなかったかのように掃除を再開している。この学園の女連中はどうにも恥じらいというものが欠け気味だ。それとも俺の持つ固定観念がポケベル並みに時代遅れなだけで、これが今のスタンダードなのだろうか。だとしたら俺が学ぶべきこともまだまだ多そうだ。幸、お前はいろんな意味ですごいやつだな。ありがとうございます。そうした疑問は尽きないが、異性の前でも平気で服を脱ぎ出したかと思えば、褒められただけで赤くなったりするのだから、女子の思考構造は本当に複雑だな。こうしてクラスメイトの一人に密着する一日は終わりを告げたわけだが、その翌日から俺の周りで明確な変化が起こった。それがこれ。教室で授業を受ける際、いつも教卓の目の前に陣取っていた幸が突然俺の隣に席を移してきたのだ。かといって天音のように脂肪を押し付けてくるわけでもなく、ただ席を変えただけ。そんな微妙な変化だ。ねえ、ユージ。これはどういうことなのか、ちゃんと私に説明して。それは俺が聞きたいくらいだが、まずその浮気を問い詰めるような口調はやめろ。それは周りの連中にとっても意外なことだったらしく、その理由を気にしていた。まさかあんた、痛いけな幸の弱みを握って席を移るように命令したんじゃないでしょうね。で、その後は何をする？そりゃあ、いやらしい写真を撮ったり、部屋に呼び出してって、あんたは女の子になんてこと言わせるのよ。猥談を強要したつもりはないがな。ねえねえ、さっちん。どうしてお兄ちゃんのそばに席を変えたの？確信をつくマキナの質問に約2名が息を飲む。特に理由はないよ。ただ、そっちの方がいいかなって、ちょっと思っただけで。そう思った理由は何だ？まさか一緒に女子トイレへ入りそうになったからというわけでもないだろう。ねえ、サチ。それってもしかして、ユージのことが好きってことなんじゃないの？みちる様がですか？私じゃなくて、サチがユージのことを好きになったんじゃないかってこと。質問の意図を把握したサチが目をつぶって考える。それは多分、違うと思います。そうなの？はい。風見さんが悪い人ではないということは分かりましたが、まだ恋心を抱いたわけではありませんから。そうなんだ。はい。サチはただ聞かれたことを淡々と答えていく。それは初めて顔を合わせた時と全く変わっていない。早くも振られちゃったわね、ユージ。こっちが告白する前にな。じゃあ、本当になんとなくなの？本当になんとなく。そう言ってサチは少しだけ微笑む。おそらくそれがサチの本心なのだろう。でも、まだということは、これから好きになる可能性はあるということよね。昨日の一日でサチが何を思ったのかはわからない。ただ、俺に対する考えがサチの中で少しだけ変化したのは間違いなさそうだ。小峰さん、少しいいかしら？はい。悪いんだけど少し頼みたいことが。それより、赤ちゃん言葉でペットに話しかける癖を直した方がいい。どうして小峰さんがそのことを。私、小峰さんに何かした？